このように描けるんですけれども、描き味最高です。しかも動画でも背景をぼかすことができるんですね。ちょっと再生してみましょう。皆さんこんにちは、戸田悟です。実は僕がすっごく欲しいスマホが出ました。Galaxy Note 10です。プラスですね、日本では。この製品の良い点とがっかりのポイントを2つに分けて紹介していきます。ぜひ両方ご覧ください。はい、今回は au 版でレビューしていきます。早速開封してみましょう。もちろんこれ買ったものをこれから開けますっていう意味ではないんですけれども、どんなものが入ってるか紹介するためにちょっと中身を開けていきましょう。はい、まあ本体ですね。注目はこの箱の中に何が入ってるかなんですけれども、最近結構なんかつくようになってきましたけど、このとりあえず透明な、とりあえず使えるケースのような感じのクリアなケースがついてます。まあ僕なんかこれでも結構いいかなと思うんですけれども、クリアなケースがついてます。裏がサラサラした感じで汚れないようになってるのかなというふうに感じます。でさらにこれイヤホンですね。アーカーゲイのイヤホンついてますけれども、こちらはタイプ C 接続タイプのイヤホンです。ちょっとこれ出すと僕入れるのすごい苦手なんで出しませんが、タイプ C 接続のイヤホンがついてます。それとケーブルですね、充電用のケーブル。こちらはタイプ C とタイプ C のケーブルです。ちょっと残念なのが、なんか充電器がついてないのがちょっと残念なんですけれども、まあタイプ C タイプ C のケーブルがついてるのであれば、タイプ C のまあ、PD 対応の急速充電器をつけてほしいなというふうに感じました。はい、 Galaxy Note 10 Plus ですが、発売はキャリアですね、 au とドコモからになります。価格はハイエンドモデルなので、それぞれこんな形になります。まあかなり高いですけれども、果たしてその価値はあるのでしょうか。まあ見てわかると思うんですけれども、何がすごいって、一番すごいのこの額縁の細さですよね。この全体これ 6.8 インチという、もうタブレットに近いぐらいのサイズがあって、さらにこう湾曲したディスプレイなんですけれども、本体が大きいだけによりこの額縁の細さ感が目立つと思うんですが、こちらは S10 です。比べるともう全然額縁の割合が違いますよね。さらにこれ iPhone 11 Pro Max 比べるともう額縁のこのキワキワ感、素晴らしいと思います。もうほとんど全面ディスプレイというのは言い過ぎかもしれませんが、もうディスプレイの割合がものすごいです。性能なんですけれども、SoC はですね、スナップドラゴンの855、まあ最近のハイエンドと一緒です。でストレージがですね、256で、ラムが 12GB ですね。メモリーが12で、ストレージが256です。さらにマイクロ SD カードにも対応しています。はい、ベンチマークの値は順当なスコアです。CPU はスナップドラゴン855ですので、まあ一般的なハイエンドモデルとしては一般的な性能と言えます。もちろん普段使ったりゲームをするにも十分以上の性能を発揮します。まだそんなに長い時間使ってないんですが、実はこれ昨日の夜フル充電、夜10時頃ですかね、にフル充電にして線を抜きました。で、今朝の10時なんですけれども、なんとバッテリーは 94% 残ってます。まあいろいろ使ってないということもあるんですけども、それにしても実際使ってみてバッテリーの持ちはものすごくいいです。4300アンペアというですね、大きなバッテリーを積んでるということもありますし、またディスプレイが有機 EL ということもあると思うんですけれども、バッテリーの持ちはとてもいいです。充電はおなじみのタイプ C なので、いろいろな充電器が使い回せると思います。 Galaxy Note シリーズの最大の特徴は S ペンが付いていて手書きができることですね。こちらに S ペンが本体に収納されています。これ前のモデルも一緒なんですけれども、このペンが中に入ってるっていうのはもうなくしたりしないのですごくいいですね。でまあこのように書けるんですけれども、書き味最高です。しかもこれちょっと分かりますかね、強く押すと筆圧を検知して太い文字が書けます。手書きの文字認識もできるようになっています。もちろんこれアプリを使えば前からできたんですけれども、標準のアプリでもちょっと字僕汚いんですけど、特に手で持ってると余計汚いんですが、これをですね、もう文字認識、これちょっと小さいですけども完璧にできてますよね。メモをいろいろバーッと書いてテキストに変換すると後で検索に使えるので、手書きのままでもいいんですけれども、検索に使うキーワードだけは僕も
必ずテキストにしたいなというふうに思っています。さて皆さん、今これペンご覧になっていて気づいていただけたかと思うんですけども、このペン実は電池が入ってないんですよ。これ何かというとですね、ワコムの電磁誘導式のスタイラスなんですね。普通の iPad のペンですとか Windows のペンは多くが静電容量のペンです。で、何が違うかというとですね、こちらも実はワコムのちょっと入手難しいんですけども、電磁誘導式のペンなので、これも電池入ってないんですけども、これでもちゃんと書けます。筆圧も OK です。実はこれもそうなんですね。これも品切れしてるんですけども、これでも書けます。昔から手書きのデバイスたくさんあって、 Windows でもたくさんあるんですけども、一番最初はこの電磁誘導方式が主流でした。電磁誘導方式の方が静電容量のペンに比べると非常にこう緻密で細い細かい綺麗な字が書けて、しかも電池がいらないというメリットがあります。 S ペンはリモコン代わりにも利用できます。ここにちょっと見えにくいんですけど、ボタンがついてまして、このボタンを使ってボタンを押しながら操作することで、これ今藤原くんも映ってますけど、カメラのインカメラとアウトカメラの切り替えをしています。さらにこう回すとですね、こうズームができたりということができます。また例えばブラウザーですね、ブラウザーの Chrome もボタンを押しながら下げると下がる、上げると上がる、とこういうふうに操作できます。さらにまあボタンを何回か押すと戻るとか進むとかといったリモコン的な操作もできます。ただスマホの場合、まあ、僕個人的にはカメラに三脚で固定して撮るときは非常に便利だと思いますが、普段他使うのかって言われると直接やった方が早いかなという気も若干しています。カメラなんですけれども、大きいの3つついてます。でトリプルかと思いがちというか思いきや、実は4つなんですね。大きい方の3つのカメラは、まあ、標準の広角と超広角、それから広角ズームがついてます。さらにこの2つがですね、横の下の2つ、これが塗布カメラ、いわゆる距離を測るカメラで背景をぼかしたりするのに使うんですけれども、それがついていて、まあ、合計4つという形になっています。基本的なカメラはこれ僕があの前から使っている S10 なんですけれども、この S10 とあまり変わりません。ほとんど同じ世界なんですが、最大の特徴がこちらです。これ動画をちょっと撮影してきたんですけれども、動画でも背景をぼかすことができるんですね。ちょっと再生してみましょう。はい、今手前のこことここにピン合ってますけど、後ろ電車を含めてボケてます。なんかちょっと若干違和感あるなっていうのは、やっぱり一眼レフとかと違って距離によるボケ感がなんかちょっと一律っぽいっていうか、手前以外は全部ボケてるみたいな風になってますが、それにしてもこんな動画今までスマホでは撮れなかったので、なかなかいいなという風に感じています。この動画も背景がボケてます。ちょっと分かりにくいでしょうか。背景がボケた動画が撮れるようになりました。なかなかすごいギャラクシーノート10プラスでした。僕もとっても欲しいと思ってるんですが、残念ながらまだ買えないというか買わないというか理由があります。そちらはぜひがっかり編でご覧ください。